アニョハセヨ。映画ケイコ目を澄ませての監督、三宅翔と申します。この映画の主人公はケイコという名前の、女性ボクサーです。彼女は生まれつき耳が聞こえませんが、本当にいい目を持っています。本当に素晴らしい人物で、ぜひ皆さんにケイコの姿を見てほしいと思っています。またケイコの周りにいるボクシングジムの男たち、周りの人間も本当に何でしょう、人間味にあふれるチームでして、ぜひこのジムの雰囲気も映画館で味わってほしいなと思っています。 16mm フィルムで撮影しました。素晴らしい役者たちがこうフィルムに記録されて、東京の街並みがフィルムに記録されて、本当に映画館のスクリーンに似合う作品になっていると思っています。はい、笑顔でお願いします。耳は聞こえていませんが問題はないです。もういいんじゃないの、プロになってそれだけですごいことなんだから。小川選手がボクシングをする理由は何だと思いますか。それは何だろうな。